日向川市は青森県津軽地方の市である。2006年1月1日、南津軽郡尾野江町、平賀町、りヶ関村が合併して発足した。日向川市の名称は旧山町村を流れる岩木川の支流、日向川に由来するが、日向川は,は旧りヶ関村と旧平賀町の間で、大蟻町と弘前市も流れている。 旧イカリガセキ村と旧平賀町は境界を接しているが、その境界線は山地で道路が通じておらず、従って旧イカリガセキ村地区は実質上の飛び地である。当初、広崎市、黒石、岩木町、相馬村、西目屋村、藤崎町、大蟻町、小野江町、平賀町、時輪村、田舎館村、イカリガセキ村の合併による、新、 広崎市発足を目指したが、合併方式、新市名、議員定数などをめぐって紛糾して、合併協議が破断となり、小野江町、平賀町、碇ヶ関村で合併に合意したため、このような形となった。欠片の気候区分では、温暖湿潤気候に属している。平成27年国勢調査より前回調査からの、 人口増減を見ると4.91%減の32,106人であり、増減率は県下40市町村中11位。小野江総合支所イカヶガ総合支所海外国内、小野江郵便局庁舎日向川市内の高校受験生は青森県内の公立校のほか、秋田県の大館、野代、数野、北秋田、小坂の各市町に所在の公立校を受験できる。 以下は廃校。以下は廃校。平賀駅路線バス高速バスサルガ神社廃電。ありがとうございます。